日ごとの糧、2025年7月1日。私の肉も私の心も朽ちるであろうが、神は常しえに私の心の言いは、私に与えられた分。詩編73編26節。フィラデルフィアにある教会の天使にこう書き送れ。聖なる方、真実な方、ダビデの鍵を持つ方、この方が開けると誰も閉じることなく、閉じると誰も開けることがない。その方が次のように言われる。私はあなたの行いを知っている。見よ。私はあなたの前に門を開いておいた。誰もこれを閉めることはできない。あなたは力が弱かったが、私の言葉を守り、私の名を知らないと言わなかった。ヨハネの黙示録3章7節8節。私たちには様々な力が与えられていますけれども、それらは有限であり、弱さを持っていますね。私たちの肉体はやがて死んでしまう。そして朽ち果てることになりますね。でも、神様は私たちの力を超えたところに希望を用意し、絶望しなくても大丈夫なように全てを整えてくださっています。私たちは弱くても、信仰を守る力は神様から与えられており、イエス様を頼りながら生きる道というのも教えられているんですね。そしてイエス様に祈ることもできます。私たちの力は弱くても、イエス様に祈ることができ、頼ることができ、その方を隠れ場として生きることができる。そういう中で、弱さの中でも命を全うすることができるということなんですよね。神様の守りは弱い私たちにしっかり届いているということなんだと思います。今日も豊かな祝福を味わいながら一日を過ごしたいですね。祝福がありますように。主